やばい、終わったんだけど。どうしたんですか。いや、倉庫整理してたらさ、常に移動し続けないと爆破する首輪ついちゃったんだよ。デスゲームでしか見ないやつ。なんでそんなものが会社にあるんですか。だからずっと動いてるんだけど、まあ体力の限界。無理やり外せないんですか。3日間外れないらしくて、まあどうすればいいのさこれ。お、一つだけ助かる方法あるの。教えてペンギン。寝台列車で旅に出よう。は？抵抗ペンギン。零泊3日、寝台特急で弾丸旅行する社畜がヤバすぎた。よし、早速準備だ。いや、なんで今旅に行くな。こっちは天国に旅立ちそうな状況なんだけど。いや、寝台列車なら常に移動してる状態になるし。なら車でいいし、旅行じゃなくてもいいじゃん。いや、せっかく移動するならついでに旅行したくね。僕の命なんだと思ってんな。非日常感。結局駅まで来ちゃった。みんな、今日は仕事を忘れて楽しもうな。ペンギンは仕事どころか僕の命の危機を忘れてるよね。パンダさん、フラフラですね。昨日の朝からずっと寝ずに部屋中歩きまくってたから。それ、俺と一緒だな。寝台列車が楽しみで眠れなくてな。僕が死にかけてる時に浮かれてるの腹立つんだけど。な、来たぞ。まあ、でも寝台列車なら常に移動してる状態になりますし、これで安心ですよ。確かにね。これでやっとちゃんと寝れる。なんだ、お前何やってる。やで休もうと。寝台列車の楽しみはな、乗った瞬間から始まってるんだ。今日のペンギンめんどくさ。窓の外を見てみろ。普通のホームじゃん。帰宅中のリーマンとか学生しかいないし。そう、それが新幹線とは違う寝台列車の醍醐味だ。どういうことですか。新幹線だとホームが違うから、改札の時点でザ旅行って感じだろ。でも寝台列車は通常のホームを出発するから、日常が非日常へと少しずつ変わっていく特別な感覚を味わえるんだ。まあ確かにいつもの旅行とは出発から違うかも。ちょっと悪い気もしますけど、サラリーマンを尻目に旅行に行くのは確かに優越感がありますね。あ、もしかして僕の気を紛らわせるために。でもさあ、この非日常を楽しもう。ペンギン、死と隣り合わせなのが一番非日常だから意味ない。確かにそれはそう。充実の設備。そろそろ部屋に行くか。早く横になりたいよ。寝台列車のメインですね。でもな、寝台列車で寝れるかな。え、なんでですか。いや、寝台列車って二段ベッドみたいになってるやつでしょ。カーテンで区切られてて。まあそのイメージは間違ってないな。だよね。だがそれは通常の寝台、今回は最高級な寝台にした。え、だから今回はなんと個室なんだ。嘘でしょ、そんなのあるな。ベッドかなり大きくないですか。幅85センチあるからな、シングルベッドに近いサイズだ。寝台列車なのにこの大きさのベッドで寝られるなんて。他にもデスク、洗面台、アメニティセットも完備だ。内装もおしゃれですね。こんなのほぼビジホじゃん。内装の設計は建設会社が携わってるからな、いい意味で鉄道車両っぽくない雰囲気に仕上がってるんだ。このベッド横の大きな窓も最高ですね。実はその窓がこの最高級寝台の一番のポイントだ。え、この窓が。そろそろトンネルから抜ける時間だ。寝転がってみろ、パンダ。この窓は車体に合わせて曲げられているため、寝っ転がると空が見える。だから流れていく美しい夜空と夜景が見れるんだ。これが最高級の寝台列車。どうだ、来てよかっただろ。確かにいい部分もあるみたいだね。だろ。でも僕は一つこの寝台列車で足りないものを見つけたよ。な、何。寝台列車のお風呂。足りないものだと。そんなものあるわけ。あるんだよ、寝台列車で泊まれるのが売りなのに。この部屋にはお風呂がない。これは大きな欠点だよ。せっかく泊まれるのに風呂に入れないなんて。確かに体を流せないのは残念ですね。お前の言う通り、確かにこの部屋に風呂はない。ほら。だがシャワーを浴びることはできる。え、この部屋に備え付けてあるアメニティを見てみろ。アメニティ。これはシャワーカード。実は寝台列車には
利用者専用のシャワールームが別で用意されてるんだ。へえ、シャワーは許容なんですね。カードを使うことでシャワールームに入れて。どうしたパンダ。いや正直シャワールーム共用なのは微妙じゃない。え、だって他の人も使うんでしょ。その後に使うのはちょっと。まあ確かに。安心しろ、そこまで考え抜かれてるのがこの寝台列車だ。え、このボタン押してみろ。え、天井からスプリンクラーみたいに水が。実はシャワールーム洗浄ボタンっていうのがあってな。うわ風も出てきたよ。これで利用後は必ず清潔な状態になるんだ。洗浄した上に乾かす機能まであるなんて。どうだ、とても列車内とは思えないだろう。充実のアメニティと思考の就寝。お、上がったか。どうでしたシャワー。けなすポイントを探そうと思って使ったんだけど、正直何もなかった。お湯めちゃくちゃ使ったけど余ったし。脱衣所にドライヤーまであるしな。しかもこの部屋にもドライヤーあるんですよね。部屋で乾かしたい人用に配慮してるんだろうな。ふぅ、温まったら眠くなってきたよ。ならそろそろ寝るか。明日駅に着いたら観光ですしね。これが旅行前のただの移動なの信じられないよ。移動だけなのにめちゃくちゃ充実してますもんね。横になる前にアメニティ使った方がいいぞ。あー歯ブラシとか。でももう歯磨いたし。違う、パジャマだ。は？実はこの寝台列車にはアメニティとしてパジャマがついてるんだ。もう旅館じゃん。ちなみに布団は羽毛布団が用意されてるぞ。本当に旅館だった。最初はなんでわざわざ寝台列車なんてと思ったけど、これは確かにお金払う価値があるかもね。ああもっとこの景色を楽しみたいのに、揺れも相まって眠気が。そうして3日目。いやー楽しかったね。最高の旅行でしたね。遊びまくれましたし。まさか旅行初日からあんなにいろんなとこ回れるなんて。寝台列車だとゆっくり休めるからな。初日でも精力的に動けるんだ。ほんと3日も遊んだのに全然疲れが残ってないや。でも終わっちゃうのが寂しいですね。休み合わせてまた計画すればいいさ。ですね。名残惜しいけどそろそろ帰ろうか。帰りはどうします。もう金ないし鈍行でゆっくり帰ろう。あ、パンダさん、こっち空いてますよ。ありがとう。本当に楽しかったですね。お土産たくさん買っちゃったよ。家に帰って開けたいの。早く着かないかな。各駅列車の通過待ちのため、この列車は5分ほど停車いたします。おお、停車するみたいですね。ん、停車。あ、完全に忘れてましたね。寝台列車を楽しみすぎたし、旅行も楽しくて、ついまさか電車の停車で死ぬことになるなんて。ん、どうしたのペンギン。こっちの電車はあれだな、寝台列車じゃなくて寝台用列車だな。やかましいべ。まだ浮かれてますねペンパイ。コラボイベント開催中。テーペンウォーズに SNS で話題の私立パラノマル高校が登場。某企画のエナドリでリコテアの能力地雷が暴発中。ペンギンたちを派遣して助け出そう。期間限定で特別ボーナスがもらえる。インストールよろしくな。ペチペチ。ファンアートの募集をしているぞ。詳しくは Twitter を確認してくれ。書いてくれてありがとうな。ペチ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 。抵抗ペンギン。チャンネル登録よろしくな。ゲームやるんで今日会社休みます。明日も仕事なのに辞められない。